早め。こんばんは。すごい早いのに皆さん反応が早くてすごい。こんばんは。配信見た？ありがとうございます。見たかったコメント欄。メール書いてます。こんばんは。1時間前に帰ってきた。あー、ありがとうございました皆様。見れる気がする。え、リアルタイムのさやつは見えんくない？リアルタイムのってさ残ってないよね。いつって昔のまとめ出しみたい。うん、ありがとう。こちらこそ久しぶりに会えていい日になりました。私もでございます。コメント欄全部見て最高です。本当かいな。やってくれた、書いてくれました。そうやってありがとうみんな。こんばんは。チャット欄、トランっていうのがあるの？こんばんは。なっかんさん、母の日タワーかこれ。こんばんは、ありがとうございます。こんばんは、ありがとう。 Thank you。 まあ、うん、みんな着々とお家に帰ってるね。全部フルサイズだと思った。そうなんですよ。YouTube 未知のアップ多かったの。うちわが映ったので星がいると見た。どういうこと？どういうこと？今日の巻き巻きヘアスタイルいつも以上にきめ細かく。ありがとう。いや、あのね、髪を取らずに帰ってきたので、あのね、メイクも早く落としたいし、でもまあせっかくやってるからちょっと早く配信してお風呂入ろうって思って今配信してます。そう、なんかね、最近めっちゃ言われるの、あの配信が遅くて 寝てるんだよねって。ちょっと遅いよねって言って、ちょっと早めにするねって言ってたから、そう、まあ、なっかんさんありがとう。
ありがとうございます。まずいあの時間が遅いという感覚がなさすぎて全然思わなかった。いやそうなのですよ、私もなんです。ありがとう、赤さんね。今日もとても良かったラブ、おれっぴあ、危ない危ない、携帯が詰まった。絶対12時超えて寝るからさ、いつも。あ、でもなんかちょっと体調が悪い時に10時ぐらいに寝た時とか、次の日も体が軽くてびっくりした、そうことあります最近。だから早く寝るの大事って思った、その時。釣り犬さん、母の日クマだ、ありがとうございます。クマありがとう、クマ。眠れるのが一番の癖、確かに。こいつ話しか家の仕事できなかった。昨日今日はあえてお話できてよかった、ありがとう、ありがとう。よいしょ、こんばんは。STU48 祭っていいよね、ありがとう。だってさ、私さ今日はさ4曲踊ったんですよ。全部さフルサイズだし、あの全部衣装がちゃんとね変えたの。そう、変わってたんです。夢力以外はオリジナルの衣装で、すごくない？うん、やん。もうなんかスペシャルミニライブ、ミニでもない気がしてさ、私の中では。まあなんかライブですよって言ったら2時間ってなってたりもしちゃうかもしれないから、確かにそう考えたらミニかもしれんけど、え、2時間ありました？じゃあもうスペシャルライブじゃん。なんかあれね、抽選とかもあったから、そう1時間半か、くしゃみでしょ。で、発表後の後半でミツさん踊ってたの曲、神様も呆れるくらいにですね。神焼きって訳す人初めて見た。ね、ありがとう水健さん。
新潟美月ちゃんのこと好きですよ、とっても。ラブピン、ラブピン、Thank you。神様の首振りながらスカート持ってヒラヒラさせる振りが、なんだ、首振りながらスカート持ってヒラヒラさせる、どこそれ、どこ、これね、 STU48 祭なのよ。そう、祭りってね、思うよね、実は祭なの。てつつつんつつん、スカート持つとこってどこだ、てつつつんつつんのとこしかない。ありがとうございました。あんまり濃い悩みしかないね。ありがとう。フロントに来て、フロントに来た、夢は朝にはないけど、入ってないのかな、カラオケ。まだ入ってないや、入らんかな。神様結構歌いやすそうな気がする。シェイクハンドはしないんですね。同じ距離で話す感じです。そうそうそう、握手会時代の距離感で握手はなしみたいな、あの近さに昨日からなりまして、本当に久しぶりって思った。緑組でわちゃわちゃ、いつだ、全国ツアー開催されるそうです。おめでとうございます。ありがとうございます。嬉しかった、本当に。ないのかなって思ってたから、めちゃめちゃ嬉しかったですね。ハンドマスか腰の判断、いや、あのしていただいてます。渋谷で初めて道見れそうで、サチサチ。でも私もね、どこに出るのか分かんないからさね、そうそうそう、いる会場もあればいない会場もあるだろうし、でもね、みんな多分出れると思う、全メンバー。あれ、そうなの、まだ見てないや。いやー、すごい、すんご、え、48人ってこと、渋谷メンバー全員、え、渋谷メンバー全員だってこんな、すえ、そんなにお広いところなの。研究生、あ、研究生以外なんですね。そっかそっか。じゃあ30人か。うんうん。お誕生日だけどおめでとう言ってもらったりしますか。ラーメンライスさん、お誕生日おめでとう。おめでとうございます。わあ。
今日は和田島に着きました。レモンを途中で抜くの忘れないように。今は和田島に、あのね、そうなの、あのね、あのね、食べ進めるとね、あのレモンの皮の汁、レモンの皮の渋みがだんだんと出てきちゃって、そう、爽やかじゃなくて渋い味になってきちゃうから、まあその渋さが好きな方はいいと思うんですけど、あのそう、私はね途中であのラーメンからレモンを取った方が好きかもって思ったから、ちょうどいいレモンの酸っぱさがにじめ出たところで取るのがおすすめ。和田島のラーメンのレモンが入ってるやつ、楽しんで。そう、いいね。皆さんも予定見てくださってますか？最後にレモンかじる歯、そんな歯があるんだ。まだと美味しい。確かにね、追加か。でもやっぱさ、福岡ですよ。全部の会場嬉しいけど、福岡ね、行けてなかったからさ。ね。なんかちょっと心残りっていうかさ。絶対早く行きたい。いつか行きたい。早くって思ってたから。行けることになってよかった。まだあの時の件っていうかね、振り返される方いらっしゃるのかな。やべえ、充電がなくなっちゃった。前の全国ツアーの時は1000名以上のホールの時で、今回は500名の会場だから張り替えの優先者だけで、どのくらいいらっしゃるんだろう。メンバーもね、半分ぐらいはもう違うんじゃないかなって思う。もうそろそろ終わります。ちょっと夜ご飯があるので、どうなんじゃろうね。ちょっとしたかな、髪上げとるけんかな。私までのツアーの配信をしてほしい。確かにね、追加公演ができるほど大盛況になったらいいですね。今日は6時起きぐらいだった。私こんばんは。追加公演は桃鉄で決めたしね。桃鉄の決め方はね、面白かったですよね。あと48人全員早起きだと。いや、私より早い人いる。
3期の子たちとかもっと早かったと思う。みちがダーツ投げてきめよう。ダーツ旅ダーツの旅。ダーツ真ん中当たったらどうする？全部いく。うん、真ん中当てたいな。確かにね、サブタイトルサブタイトルが星になってる。うん。いいね。考えてみたらダーツだとある程度コントロールできるからダメか。そうなの？そんな上手くないから大丈夫ですよ。凍りついた心には太陽を。とてく楽しみですね。夏うんこんばんは。今日はちょっと時間が早いからさ、いつも見られない方もいてくださってるかもしれない。キサが聞いてた、聞いてたよ、歌ってた私も。友達だなんて一度も。いいなね、いろんな曲を歌えて。思ったことはなかった。なんで急に配信時間気にするようになった？え、気にしてます？私今日は風呂に入りたいから早めにしてるの。でも本当に最近言われるんですよね、あの早寝早寝、なんかみちの配信まで待てなくて寝ちゃうんだけどって。そう、今までそんな言われたことなかったけど急増してる。最近みんな早寝になって、うん、嬉しい。そう、始まる時間遅い。でも私もさ、早く寝るのって本当に大事だと思ったんですよ。だから健康的な時間でも、不健康とは言わんけど12時健康をね意識するのもいいなって思ってとか言うけどね、
級生って2期生だよね。2期生ではないですね。なんか2期とは違うタイミングで入ってきてるから。そう、でもドラフト3期生みたいにさ、なんかちょっと特別な、いいな名称でもいいんじゃないかなとも思ってたけど、そう3期生が加入したことで、その曖昧だった呼び方が 2.5 期生って定まったっていう感じです。まあね、ドラフト制度は48グループにあったけんさ、あれだけど、ニューウェーブ制ってじゃあいつってなったりするからなのかな。僕は遅い方がまあね、遅い、そうなんよ、遅い時にちょうどいい人もおるし、この時間が寝る前ちょうどいいっていう人もおるけん、どこの時間が正解っていうのはないんよ。じゃけいろんな時間にできればいいよね。だから逆に、起きる時間は同じだから遅い方がお得ってのがあります、ね、ね、ドラさんと3期もややこしくなる。まあね、そうなんじゃけど、うん、48グループをね、知らんっていうか初めて触れたっていう方とかだったし、絶対ね分からんけど、ドラフトもって感じなのかな。線引きがあれだよね。いやね、私もすぐ昇格すると思ってた、ニューウェーブのように。いつになる、今のような都合の良い時間でのです。そう、今日私は今が都合が良かった。ありがとうね。びっくり、こんな私予約も入れてなかったね、えごめんなさいよ。なのにみんなこんなに早く飛んできてくれて、うん、ありがとう。まあね、夏のツアーでね、昇格への道が開けるかもしれませんし、昇格させてあげてほしいです。昇格するぐらいみんなが盛り上げてくれね。多分ね、みんないい子だからさ、昇格させたいなと思ってくださってるスタッフさんは多いと思うのよ。だから盛り上げていこう、みんなでね。いいね、でもね、まあタイミング的にはそうよね。今研究生でのツアーもあるしさ、
これが昇格しちゃまあ、してたらしちゃってたっていうのもおかしいけどさ、ね、出演の機会とかもあったりしたからさ、この研究生であったことで今回ね、でももうね、もはや入った時からさ研究されてきた4人だから、いつでも大丈夫だけど、いつになるかだね。入った時から研究することないってぐらいみんな出来上がってるからね。18人中7人か3期以外、じゃけ 2.5 期がもし昇格しとったら34人中の16か、今日の髪型可愛かったです。ありがとうです。こんばんは。みんなで盛り上げていきましょう。右側に時計があるの。やばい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 。電波電波電波。よいしょ。こんばんは。やっほー。ということで今日は SD48 祭福山、昨日と今日ありがとうございましたね。場所も近くなり楽しかったです。夏のツアーも決まったということで、みんなで楽しんでいきましょう。夏の予定が決まってよかったよ、本当に嬉しい。また会いましょうね。みんな気をつけて帰ってください。気をつけて、帰ってもう帰ったよっていう方はゆっくりお休みください。それでは壇上を読んでいきたいと思います。そう、今日は普通でした。
髪伸びたね。うん、ありがとう。誕生を読みます。13位長谷川さん、12位あやさん、11位ジュノラゴさん、10位昔からおじいさん、9位みつきが好きだゆきさん、8位坪井ゆうすけさん、7位まささん、6位すすむんさん、5位ブルーさん、4位取り立て王子さん、3位わたやんさん、2位つりけんさん、そして1位はドゥルルルンチちゃん、なっかんさんでした。ありがとうございます。そして今日のラッキーナンバー22はドゥルルルンチちゃん、透き通る気持ちさん、イエイイエイイエイ、ありがとうございました。では私もお風呂に入ってゆっくりしてきます。またね、バイバーイ。Thank you.